諦めるな。俺たちに生きてる理由はある。大切な人を守るためだろ。たとえどんなにそれが辛いことでも俺は諦めない。私たちが諦めてどうするの。今この君と世界が終わる日の中で生きてる人間たちというのはすごく一日一日を大事にしてて、自分のゴールに向かって死ぬ気でこう走っている姿っていうのが、僕はどの人間も魅力的だなっていう。俺のことはほっとけ。お前小笠原に会うんだろ。お前だって待ってる人がいるだろ。一番素直な人の心とかすごくむき出しになってる作品、なんかそれが僕はすごく魅力的だなと思いますけど。